今回は山本周五郎のその軌道を通ってを朗読します。私が屋敷に女を囲っていると。平松清四郎は去る家中の450石取りの侍、勘定方のお役目のため城に3日詰めている際に家老の田原に呼び出された。平松清四郎、その方屋敷に見知らぬ娘を囲っているそうではないか。ご城代様から厳重な注意を受けた。もしそれが誠なら縁組は取りやめとなる。よいか、そう思え。清四郎は城代家老の息女と縁組が結ばれていたのである。彼女は美しく、清四郎にとって出世を約束する願ってもない相手であった。いえ、決して女を囲っているなど何かのお間違いでございましょう。勤めを終え屋敷に戻ると、清四郎は早速家臣の吉塚に問いただした。すると、実はおととい旦那様に会いたいという若い娘が訪ねてきました。どなた様かと尋ねても黙っているだけで答えません。ただ、平松清四郎様にお会いしたいと申して、その場に倒れてしまいました。娘の髪形は武家風であるが乱れ、着物は鍵裂きができて、顔や手足には乾いた泥がついていた。娘は解放され、髪を直していろいろ問いただされたが、自分の名前も自分の家がどこにあるのかも覚えてはいなかったという。奇妙な話だ。だがこれには裏がある。誰かのいたずらか、いや罠だ。ご城代との縁組を恨み破談にさせようと企む者もいるはず。娘は17か8くらい、ふっくらとした顔立ちで、目や口は小さく小柄で肩も丸い。私が平松清四郎です。はい。どういうご用でしょう。私はあなたを知らない。はい。あなたはこの私を知っているのですか。いいえ。ならばどうしてここへ。それが自分でもわからないのです。芝居をしてもダメだ。平松清四郎様というお名前のほかは何も覚えておりません。自分がどこから来たのか、なぜ来たのか、それに私の名が何というのかも、まるで物に疲れたか夢でも見ているような心持ちでございます。ではどうしようもないな。どんなからくりなのか見当がつかない。だが何か曰くがあるに違いない。いずれにせよ関わらない方がよい。そう考えた清四郎は家の者に命じた。すぐにここを出て行ってもらえ。その晩清四郎は料理茶屋へ出て酔いつぶれた。罠だ。城代との縁組を妬んだ誰かの罠に違いない。しかし翌朝、酔いざめの水を飲んでいるうちにふとひらめく。そうか、あの娘はどうした。もう追い出してしまったか。いいえ、それがその破れた着物を繕って差し上げていましたので。まだ。どうやら家の下働きの者たちも娘を気の毒に感じ、しばらく面倒を見てやりたい、そんな思いに駆られていたらしい。いや、それが向こうの狙いさ。今すぐ追い出すんだ。
雨の中、娘は雨がっぱにからかさを渡され屋敷を出た。すると清四郎は身の置き傘をかぶって尻っぱ処理の空常にわらじ履きという身なりに変装して娘の後をこっそりつけていった。娘は城下を抜けてあぜ道を本街道の方へ歩いていく。まだ芝居を続ける気か。それとも一味が待っているのか。左右を見たり振り返るということもなく同じ足取りのままである。はて、感づいたか。やがて黄昏れて暗くなっていくが雨は一向に止まない。娘は道の脇にあるお堂で雨宿りをした。清四郎は気づかれないように脇から裏へ回ってこっそり様子を覗いてみる。娘は縁側に腰掛け手で顔を覆っていた。体が震えているじゃないか。お母様。これも芝居か。お母様、お母様。大した役者だ。とその時、向こうからカゴかきの男が二人酔っ払ってやってくる。姉ちゃん、旅姿で何してるんだ。誰か連れを待ってんのか。どうだい、俺たちがいい宿教えてやろうか。一人が女の手を取ったその時。待て、それは俺の連れだ。たまらず清四郎が飛び出した。連れならなぜほっぽり出しとく。てめえこそこの娘をかどわかすつもりだろ。娘さんよ、おめえこの男を知ってるのかい。知りません。俺は城下の関畑にいる平松清四郎だ。ああ、平松。旦那だ。申し訳ありやせん。そんな身なりをなさっているもんで。でもこの娘は知らねえって言ってやすが。うん。おい、どうして私は知らないと。娘はうなだれて何も答えない。お前が訪ねてきた平松清四郎だ。忘れたのか。私がいてはあなた様のご迷惑になると伺いました。そうか。あなた様のご縁談に触ると。よい、その話は後のことだ。今日はとりあえず一緒に帰ろう。でも。頼む、一緒に帰ってくれ。それから清四郎は行く先も名前も覚えていないこの娘を追い出すことができず、しばしとどめ置くことにした。家の者たちは彼女の記憶を呼び覚まそうと辛抱強く幾人もの医者に見せたり権現滝に打たせたりもした。ダメか、やはり何も思い出せぬか。はい、申し訳ありません。時期を待つしかあるまい。娘は育ちの良い武家の出のようで穏やかだが気性もしっかりしている。そして仮の名前としてふさと名付けられた。やがて家老の俵が清四郎を呼び出す。ご城代がご立腹じゃ。その娘を追い出さないならこたびの縁談なかったことにいたすと。平松、出世を逃すことになるぞ。しかし清四郎にとって日に日に房を追い出すことなど考えられないようになっていた。では誠に申し訳ありませんが、あの縁談はなかったことに。
家中の者は皆清四郎の態度に難色を示したが、ふさと会った人たちは皆彼女に惹かれていった。ふさの中には人を和やかにさせる何かがある。清四郎もその魅力に引きつけられ、ふさ、私の妻になってくれぬか。え、どこの誰だかわからぬこの私を。ああ、もうお前をどこへもやるつもりはない。こうしてふさは清四郎の妻として迎え入れられた。一年後、ふさは懐妊する。子が生まれればふさもきっとこの家に落ち着ける。そんなある夜のこと、清四郎が目を覚ますと寝巻き姿のふさが立っていた。どうした？その声が聞こえないらしく、ふさは闇をさまよい戸棚の前で立ち止まる。ふさ、いかがいたした？寝室からこちらへ出て、ここが廊下になって。ふさは片手をゆらりと振り、何かを思い出そうと首をかしげた。廊下のここに杉戸があって、それから何か思い出したんだ。過去はふさを彼から奪い取るかもしれない。とっさにそう思った清四郎は妻の肩に手を置き、ふさ、目を覚ませ、お前は夢を見ているんだ。ふさはゆっくり振り返った。その顔は無表情で、目はまるで見知らぬ他人を見るようによそよそしい色を帯びている。ふさ、俺だ。すると突然ふさの顔は緩み、全身の緊張も抜けていった。私はどうしてここに。清四郎は妻の背を撫でてやった。こんなに冷えている、風邪をひくといけない。さあ床へ入ろう。私、何かいたしましたか？いや、ただ夢を見ていたんだ。ふさは夫の腕の中でうなずき、間もなく静かな寝息を立てて眠った。身ごもって体の調子が変わったんだ。しかし紛れもなくふさは過去の中をさまよっていた。いつかまた同じようなことが起きるかもしれない。次はもっとはっきりと過去のすべてを思い出すかもしれない。いや、思い出した過去がどうであろうと、ふさは俺の妻だ。この暮らしを壊すことなどできるはずはない。平松清四郎は記憶を失ったふさを妻として迎え入れた。妊娠中のある晩、ふさは体の変調のためか突然表情を変え、闇の中をさまよう。過去を思い出したのかもしれない。ふさ、目を覚ませ。清四郎が声をかけると、ふさは我に返った。私、どうしてここに。
思い出した過去がどうであろうと、フサは俺の妻だ。この暮らしを壊すことなどできるはずはない。ある秋の日、フサは女の子を産んだ。ユカという名前にいたそうと思うが、どうじゃな。ユカ、まあいいお名前だこと。ユカさん、かわいい綺麗なユカさん、丈夫に育ってちょうだい。その様子を眺め、清四郎は思わず涙ぐんだ。草の肥立ちは順調で、乳も余るほど出た。ユカの方も翌年3月はしかにかかったが、それも無事に回復する。8月15日の夜、清四郎はフサとユカの3人で月見をした。たーたまはたーとちりろ。あたらとちりろ。フサ、どういう意味だ。さあ、何でしょうか。私にもわかりませんわ。月が庭を照らし出している。清四郎の屋敷の庭は広く、正面が松林の丘、その右手に梅林が広がっていた。ユカがうとうとし始めたぞ。はい、では寝かしてまいります。しばらく清四郎は一人で飲んでいたが、突然虫の声が止まった。振り返ると、フサが調子を乗せた盆を手に立っている。月明かりに照らされたその顔はこわばり、目は大きく見開かれていた。フサ。フサは何かを探し求めるように庭の一点をじっと見つめている。あの時の顔だ。やがてフサは梅林の方へ向かって一歩ずつ歩き出す。どこへ参る。清四郎も立ち上がり、素足のままその後をつけていく。20歩ばかり行くと、フサは突然立ち止まった。これが笹の道で。笹の道。その向こうに木戸があった。木戸。よし、ならばいっそその先を思い出せ。さあ、その木戸の外はどうなっている。フサは身動きもせず、口をつぐんだまま立ち尽くしていた。フサ。清四郎はそっと妻の肩に手をかけ、よーく考えてごらん。ここはお前の家の庭なのか。木戸を出るとどこへ出るんだ。フサはゆらっとよろめき、手にしていた盆と調子を落とした。清四郎が両手でその体を支えると、フサは驚いたように夫を見た。私どうかしていたのでしょうか。いつもの目に戻っておるな。え、今お前は昔のことを思い出そうとしていたんだ。もう一度目を閉じてごらん。いえ、私は今のままで幸せ。昔のことなど思い出したくはありません。しかし
いつか思い出す時が来る。お前は覚えていないだろうが、前にも一度こんなことがあった。きっとまた同じことが起きるはず。ならば、いっそ早い方がよい。さあ。フサは目を閉じた。今お前は笹の道を歩いてきた。おそらく庭だろう。そして向こうに木戸がある。木戸。笹の道を通って木戸へ来た。さあ、その先を行くんだ。木戸の外はどうなっている？清四郎は呼吸を詰めて待った。だが、やがてフサは首を振る。何もわかりません。今おっしゃったことは、本当に私が申したことでしょうか。そうだ。思い出せない。そのようなことを言ったことさえ。うん。気分は悪くはないか。はい。ならばよい。彼は妻の肩を撫でた。もう少し二人で月を見よう。清四郎は半ば失望し、半ばほっとした。その後、格別変わったこともなく、その年は暮れ。明くる年の三月、例年の勘定方の仕切りが始まり、清四郎は監査のため5日の間城中に詰めることになった。その3日目のこと、馬の刻少し前に家臣の吉塚助十郎が火急の知らせと城へ駆け込んだ。旦那様、大変でございます。ふさ様のお姿が見えないのです。お探ししたのですが、どこにもおりません。昨日の夕方、娘のゆかと庭に出ていて、いなくなったという。いよいよ来たか。清四郎は仕事を終わらせ、急ぎ家に戻った。ゆかは？はい、お元気でございます。ふさ様がいなくなったこともさして気にせず、よく遊んでおります。そうか。フサはユカと遊んでいたはずだったが、ユカの泣き声が聞こえたので家の者が行ってみると、一人で泣いていたという。お母様はと聞くと、あって、そう言って梅林の方を指した。家の者たちはすぐに屋敷周りや街道筋を手分けして探した。街道は人馬の往来が激しいので、役人に頼み、上下十里を手配してもらったが、女の足でこの手配の先を越せるはずはない。三日経った今でも見つからねば、まず見つかる見込みはないとのこと。どこへ行った？と、家臣の吉塚が気まずそうに清四郎の前にひざまずいた。実は旦那様、一つだけ申し上げていなかったことがございます。奥様が初めてここへ見えた時のことですが、あれは旦那様を訪ねて来られたのではなかったのです。私が外出して戻ると、ふさ様が門前にぼんやりと立っておられ。ここはどなたのお屋敷でございますか？平松清四郎様の屋敷ですが。そう。どなたをお尋ねでございますか？そう申すと、しばらく考えておられましたが、今は聞いた名が頭に残っていたのでしょう。平松清四郎様を訪ねております。そうお答えになったのです。
すべての記憶を失っているとき、初めて聞いた名が深く印象に残り、その名が自分の尋ねる人のものだ、そう思い込んだのかもしれない。そうか。もうよい。本当に尋ねる人を思い出してそちらへ行ったか？しかし、足掛け4年も共にいて、3歳の駒であるに、何かを思い出したとて、突然出奔するなど、そんな無情なことが、ふさにできるはずはない。ゆかはどうしておる？はい、おとなしくお眠りに。来た時と同じように、言ってしまったのだな、ふさ。今どこにいる？どこで何をしているんだ？雨の降りしきる暮れ方、お堂の縁側に腰をかけて途方に暮れていたふさの姿がおぼろげに目の裏に浮かんできた。清四郎は庭へ出ると涙を拭い、梅林の方を見守った。これが笹の道で、その向こうに木戸があって。ふさはその木戸を通って出て行ったのだろう。清四郎には現実にはないその木戸と、そこに立っている妻の姿が見えたように思えた。しかし、ふさは帰ってくる。今は俺がいて、ゆかがいる。それを思い出さないということはあるまい。いつか必ず帰ってくるはずだ、この木戸を通って。それではまた次回お楽しみに。